しくお願いします。頑張ります。いつもいつもファンの皆さんも素敵な私の大好きなピンクの花と嬉しいですね。私が私に美しく、自分が自分に対して美しくいられるかどうか、ちゃんと胸の張って誇れる自分でいるかっていうのがすごく自分の役をやる上で大事だなって思っていて、月間の撮影がちょうど終わってからの稽古だったんで、この間ちらっと出来上がりは見せてもらったんですけど、いやもう本当に世界観がまさに私のこういうものを作りたいって思ってたような、あの写真で、いろんな舞台とか映画とかブログを見てくれたりしてる方は、ああ舞ちゃんらしい写真集だなって思ってくれると思ってます。